それではここからの進行はなっちゃん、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 はい、ということで、はい、最初のコーナーに行きましょう。2000日振り返りスペシャルクイズ。イエーイ、イエーイ。このコーナーではデビューから2000日でどれだけ成長できたか、そして今後どうなっていきたいか、今後も大きくしていくために今日までの活動を振り返るクイズを用意しました。盛り上がっちゃうじゃん。皆さんも CL のアンケート機能や YouTube の投票機能で参加できることなので、ぜひ一緒に楽しんでください。お願いします。さあ、ということでまずはインターステラティックファンタスティック名場面クイズ。名場面、名場面。いや、先月までやってたっていうかね、まだ追加公演がありますけど、うんうん、記憶も鮮明なところでクイズを行きたいと思いますよ。はい、はい、どうですか。あ、僕、はい、そうですね、インターステラティックファンタスティックは出てたもんね。初アリーナツアー出てた、出てた、初アリーナツアーだし、一瞬一瞬がね、思い出になってるから絶対に行きたいと思います。る行きたい、マスル、はい、クイズ一つ一つ答えて全問正解します。よし、はい、それでは行きましょう。第1問目、よっしゃ。どんな問題よ。クモン問題、有明1日目のジャンプアップのオープニングで尻餅をついたメンバーは、どんな問題だよ。一人しかいないじゃん。ありちょっと待って、一人以外全員正解できるよ。これはマジで簡単すぎる。簡単すぎるな。尻餅ってくせよ。これもうファンの人でもイメージでも答えられるんじゃないかな、うん、多分ね、ファンの人の方が分かると思うよ、うん、見てたの、見てる、ね、大事な、大事な有明初日だよ。一番かっこいいシーン。ヒロさんも有明初日だよ。ヒロさんの日、そう、ヒロさんも見に来てくださった。ヒロサンデーだ。それは大事だ。候補4つしかないですか、これは。なんで候補4つ。そうです、あの、アンケートがね出てる。誰、ケイト、レイヤ、ダイキ、ナサワナツの4つ。ナサワナツ、うわ、この4人でもなんか全員つきそうなんだよ。やってくださいって。難しくしようとしてるやん。全員つきそう、この4人。指さしてみます。あ、いいね。メンバー、この中だと合ってるよ。あ、でもみんなまだ投票中か。投票中、確かに投票中。ケイト、レイヤ、タイク、サワナツでしょ。投票中みたいに出る、はい、なんか、つきそうだと思われてるのかな。つきそうだもん、だってこの3、この4人。まぶっちゃけサワナツはそんなイメージないけど、まあまあまあ、いやいやいや、だってこの人、ホップ、ステップ、サワナツはデトチルイメージしかない。そうなんだ、デトチリ癖あるからね。すぐ気抜いちゃうから。そう、すごい、すごく強い。で、つまずくのは大体優勢でしょ。はい、優勢、階段から落ちそうだった。そうそうそう、あれはもう、本当にちょっと少ない。オッケーです、じゃあオッケー出たんで、オッケー、メンバーは指差ししてみましょう。じゃあ、じゃあこの人が尻餅ついたと思うメンバー指差してください。いきます、せーの、じゃーん。刺さってる、刺さってる。指差しだからね。もう2分かかってるから。もう、はい、もう大輝くん以外は全員大輝くん、大輝くんは夏くん、はい、なんで、なんでですか。いや、この人は言わないだけで僕見てますからね。あれ、ついてマジですか。マジですか。マジで、どこで、え、謎くんだ。それは分からない。あの、オープニングです。この人ついてました。人狼ゲームとかじゃないですか。オープニングで、はい、もうみんな分かったと思いますけど、はい、正解はあれだ、大輝くんでした。はい、ちゃんがね、ついちゃいましたよ。いや、簡単だな。めちゃくちゃ簡単だな、これ。まあ、1問目だからね。83% でした。83%? はい。お、次何が起こったか。ケイちゃん。ケイちゃん。おー。俺がケイちゃんだったね。サワナツ、8%。レイヤーも 12%。あー、人気な。ビジネタ関係ない。人気な。関係ない。さあ、じゃあ、どんどん行きましょう。続いて第2問。3月16日。新潟公演 MC にて、瀬口玲矢が手に持って登場したものは何？はい、わかった。え、これもめっちゃわかるわ。もうもうもう。え、めっちゃ簡単じゃない？めっちゃ簡単っすよ。全部1たす1みたいな。俺もわかった。ねえ。だから、2かける2みたいな。ボケ、全然面白くないな。ボケなんじゃない？大喜利。ボケか、これ。あ、ボケ？さっきは誰だったから難しかったけど、これはまあまあまあ。あ、俺ボケか。え、本当にわかんないんだけど。え、わかんないっすか？じゃあ、そういうそっちゃん、そんな系統、そんな系統、ボケって言うなら新潟でしょ、大喜利してもらいましょうか。あれじゃないですか。何、炊飯器とか。あー、ちょっと自分早かった。絶妙に、絶妙なラインに進めるな。あー、それは違うよね。そうだわ。違う、まあ、おにぎりとかじゃないですか。ええ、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 ここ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 マジで、ええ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 、ここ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 処理したの。うわご飯じゃなかったっけ。俺がやったの。俺よそれ。
自分から大喜利と言っといて。やばいでしょ。めちゃくちゃ僕お米はこうやって持ってきたイメージでした。いやいやいや、何でした？おにぎり。めちゃくちゃでかいやつやってるわ。やってるわ。もう周りの声。うわ、関西人。うわ、やばいよ。うわ、写真があるそうです、こちら。まあまあまあ、ええやん。ちょっと…うわぁ、あれか、本当出る直前だね、これ。正解じゃん、僕、正解。周りの声、正解、お前。正解だから何も喋れない。投票すらしゃべりじろなくなっちゃったから。やってもうた、マジでやってもうた。ごめんなさい。天才、天才、イメージあるからね。シンプルお米と思ってた。番組の、あれだよね、100マイルの。そうそうそう。あ、そうや、100マイル。あ、それだ。新潟でやってましたから。着替えて。でも一瞬俺、あれ写真集だったっけなって一瞬思った。ああ、確かに。発売してすぐだった。ああ、確かに。めっちゃ近かった。おにぎりだったね。おにぎりでした。おにぎりね。怖かったです。ということで、続きまして、まだあるでしょ。まだまだある。大仏公園の早替え中に沢夏が食べていたものは何？何？何？あ、ほら、マジ知らないな。大仏公園か。愛知公園。え？これに関しては2月、2月、2月、最近だったら。でも愛知、愛知早替え中。いや、なんかね、なんていうか、早替え中ご飯食べれる。いや、しょっちゅう食ってんの。いや、まあ、マジですか。昔、あの人、まあ、エネルギー補給ですよ。あー、で、4択で、1番がイチゴ、イチゴ、2番が団子、3が焼き芋、4番サラダチキン。サラダチキン、俺だったらもう絶対分かった。そんな豪華。いちご団子焼き芋サラダチキン。ああ、欲しいもんじゃないよ。早替え中にその4つを食べる人がいるんですよ。すごいな。その4択でもすごい。サラダチキンパッサパサありますよ。本当だよね。水分取ってかれる。おすすめですよ。だって早着替え中ってことは、どの辺？見てない人もいますもんね。てかほぼ見てない。え、だからちょうどあの後半の前か。多分あそこら辺でいつも食べる。水の惑星じゃなくてね。あ、そうですね。音の惑星だったらまあまあ攻めてる。はあはあ。だからもう4択になっちゃう。隣にいるから早替え近いメンバー分かるかもな。分かった人、挙手制でいきましょう。そうですね。はい。みんな気をつけてくださいね、答えには。あなただよ。お前だよ。はい。はい、大君。笹団子。笹団子。指定までする。いや、そういう。そういう挙手制。え、でもこれ、この中に入ってあるものですね。あ、そっか。あ、セガさん、セガさん。お、草団子。草団子が似てる。団子寄せていかない。惜しい、惜しいっす。団子が近いわけではない。はい。よもぎ団子。よもぎ団子。あ、分かった。よもぎでいいよ。はい。はい。いきなり団子。お、はいはいはい。あ、あ、どうぞ。きび団子。あ、うわ。あ、はいはいはい。はい。はい。でやくん。はい。たんこぶ。なんで？団子に合わせただけ？はいはい。タイクタイク。ファン団子。あはははは。ファン団子。ファン団子。自由に踊れ、自由。あ、すごいええね。ちょっと違う。すごいええね。違うか。あ、団子、団子じゃないんだ、そもそも。団子じゃない。団子じゃない。団子じゃない。選択肢ないから、団子。だから、いちごとかさ、なんだっけ。あれ、団子なかった。団子選択肢。いきなり団子。おにぎり。おにぎり。いちご団子。いちご団子。いちご団子、サラダチキン、焼き芋。焼き芋。いちご団子。いちごないですかね。いちご団子サラダチキン焼き。だめ。あれじゃあ MC じゃないか。ちょ待てよ。やらんで。なんで壊れちゃう。アンケート終わってました。あ、結果出てる。結果見よう。結果出てる。はい。何が一番多いですか。一番多いのは何？一番多いのはいちごです。いちご。ああ。どうしよう。わかる。じゃあということで正解はこちらです。いちご。見てた。大正解。ちょっとクイズが簡単だな。見てたもんこれ。これね、あの差し入れであれだよ。冠のそうスタッフの人がいただいたやつ。持ってくれたやつをあの箱ごと持って、箱っていうかパックごと持ってって。すごいね。ごちそうさまでした。ごちそうさまです。ピース。ありがとうございます。ファンタローの皆さん全問正解中じゃない今。ね。これも写真あります。お、写真。これもなんか正解中の。グーで。うわあ、がっつりやん。ほら、すごいな。パック一パックいってる。ちょうどあれだ。寿司クーラー待ってますね。ほら、一人占め。そうそう、一人占めしてるなこれ。よくないな。僕その位置なんですよ。俺もその位置だな。え、そうなんですね。俺はでもちゃんとあのケイト、隣ケイトなんだけど。はい。ケイトにもちゃんと。ちゃんと来ます。優しい。ケイトはね、ケイトの隣になっちゃうんだよ。これにつくんだ。はい。で、サワナつかな。はい。そうです。だよ。最初ケイトと逆だったんですけど、交換してもらったんですよ。なんで？
もう暑すぎて無理で。あー、これの展開が良かった。ちゃんとね。ケイト変わってっつって。おいすごい。そこでイチゴ食べたんで最高の時間ですよ。幸せだ。でもみんな食べたよね、このイチゴいただいて。美味しかったです。美味しかったです。めっちゃ美味しかったな。さあ、続いてありますか？いきますか？はい、続いての問題こちら。2月10日、三重公演パフォーマーの自己紹介タイムでのジュニア付きのキャッチコピー。うわー、これむずいな。これこそ大喜利じゃん。めっちゃ盛り上がったよね。え、でも、どれだろう。あ、三重初めてやる。出た、あいゆうせ。あ、三重初日。もうちょっと待って。長かったね。初日からそんなやつだっけ。え、あの、はい。じゃあ、はい。そうだ。え、ひじカサカサ。あ、それヤギちゃんでしょ。カサカサの人。あー、ユーリングリーグリーグ。4択は一応出てて、4択は長いアルパカ、2番がやばいアルパカ、3番でっかいアルパカ、アルパカ4番大きいアルパカですが、うん、何でしたか。鬼の国来ました。それは知った上でですが、4択はこれですけども、大喜利もできないでしょう。記憶が違うかもしれませんからね。結構似てんな。広い肩幅。広い肩幅みたいな。ありそうありそう。広い肩幅頭がバカバ。頭がバカって違うかな。どういう状況。サイズがね。サイズね。あ、なんかかぶりを。かぶりを。なんか。離れ目お兄さん。わしやないか。それわしやないか。全ての元凶だ。離れ目のお兄さん。離れ目のお兄さんね。今日、あ、ね、ちょっと今日離れ目。3点で。離れ目のお兄さんですね。やばいのアルパーカ。やばいのアルパーカ。やめてください。終わんなくなっちゃう。このペース何時までやりますか、ね、間違いない。今日1個もあるから。正解いきましょう。正解こちら。でっかいアルパカだ。でっかいアルパカだ。シンプル。そっちか。でっかいアルパカでしたね。何も変わってそっちか。はい。いい問題でした。結構でもね、覚えてる。皆さん分かりましたかね。結構正解率高い。高い。あ、本当だ。あ、でも結構割れてる。割れてる？割れてる？あ、でもいいね。59.6% で正解してますね。おお、すごいすごい。YouTube もでっかいアルパカが 41% だ、ね。おお、すごい。じゃあ来た人たちですね、きっと。ね。うん。さあラスト1問いきましょう。よし。こちら4月19日、東京有明公園でついた沢本夏樹のあだ名は。え？あだ名？なんだった？いたことすら覚えてないもんな。やめろよ。最悪だ。隣にいるぞ MC。なんだっけな。いや面白かったイメージあるな。東京でしょ。かましてたイメージあるな。あだ名。あだ名って誰がつけたんだ。あだ名。世界さんとこじゃないですか。俺が？多分。愛しの沢夏に？愛しなんだ。愛しの沢夏？まんま。選択肢見てみますか。どうどうどう。選択肢見たらもうキュッてなっちゃうけど。なんだっけ。セクシーみたいな。お、あ、はい、はい、ゆうせくん、セクシー変態お兄ちゃん。あ、そうなんじゃん。言ってたかも。セクシー変態お兄ちゃん。でも、それで、ね、自分で言ったやつじゃないの、これ。え、そうそう、多分。なんて言った。あ、なんか、あだ名だな。にやけ、変態にやけ男みたいな。でも、惜しい。変態にやけ男やな。ヘラヘラ、ニヘラ、印象悪い。確かに、ニヘラ入ってる。印象悪いって自分で言うんだよ。ヘラヘラ入ってんな。ヘラヘラド変態。ド変態。ヘラヘラド変態にヘラ。ライブのテンションで、なんかすごいぶっこんできた。そうなんですよね。あそこのテンションで言っちゃうもんね。なんか綺麗めな言葉じゃない。全然、なんか結構びっくりした。なんだっけな。言い過ぎ言い過ぎみたいな。びっくり。あ、はい。はい。ビチョビチョニヘラお兄ちゃん。ギリギリ。汗かいてる。でもなんかビチョビチョっぽいよ。めちゃくちゃ汗かいてるね。違う？違うか。ビチョビチョだ。そう、一気に光ビチョ。ビチョビチョが頑張ってる。違うか、ちょっともう、ね、出なきゃいけないね。変態変態はさあ、正解いきましょう、こちらです。ニヘラニヘラ変態お兄ちゃん。惜しい。あ、俺惜しい。違う、惜しい。変態お兄ちゃん。ニヘラ俺なんて言ったっけ、さっきは、セクシー変態お兄ちゃん。惜しい、かすってるね。ニヘラ言ってるからな、これは。ニヘラだね。うわ、惜しいな。はい、そういうことでね、インターステラティックファンタスティックスのクイズでした、ということで。